出ました。うわ、すごい。かぼちゃんとこすごくね。
誰かそういう人にも言えなきゃダメだ。俺はずっとその子供が来ればいいなと思って僕言ったで。僕今年6年だもん。あ、そうなんだ。長野県だとどこ来てるか知らないけど。うん、結構茅野田とかあっちの方来てるよね。あ、そうですか。諏訪湖へ流れ込んでる川にね。
出た。